はい、こんにちは、小太郎塾やつ教室です。ですね、2011年の4月からですね、聖徳大学附属女子中学校と高等学校ですねが、共学になるという話を、が決定してるんですけども、以前、ですね、私の方で、昨年の9月でしょうか、に、聖徳大学附属高校の方にですね、インタビューさせていただいた時はですね、まだ共学化する以外は何も決まってませんというようなお話だったんですけども、この度ですね、新しい学校名が決定されたようで、こういった感じですね。光栄ベリタス中学校高等学校という学校に決まったそうです。かなり変わった名前ではあると思うんですけども、気になる方はですね、ぜひ、聖徳大学附属女子中学校高等学校のホームページにですね、アクセスしていただいて、詳しい情報などですね、お取り寄せいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。